タディログご提出いただきありがとうございました。いただいた質問にお答えします。今週の課題の読解特急の第1部はどのような表紙のものですか。すいません、これちゃんと説明してなかったんですが、読解特急って全部で6冊あって、それぞれ番号がついてるんですが、初めに出た1巻目だけ番号がついてません。読解特急っていうのはその番号がついていない1巻目なんですが、正式なタイトルは一駅一台 TOEIC L&R テスト読解特急です。この本は第1部と第2部に分かれています。今週は第1部の前半の問題をやってください。リスニングは問題数が複数になった途端できなくなります。 IP だと先読みもできないのでコツを教えていただきたいです。問題が複数になるとっていうのはパート3以降っていう意味ですよね。パート3、パート4は一つの会話、トークに対して問題が3問ついています。で、解き方のコツなんですが、他の人で学習記録のところにとてもいいコメントを書いてくれた方がいるんで、そちらご紹介します。リスニングの問題を解くときに、問題の回答を探すことに集中してしまい、内容がわからなくなる時があるので、なるべく問題を見すぎずに、音声を聞く方に集中した方が解けると感じました。まさにこれがパート3パート4のコツなんですが、問題の答えを探そうっていう聞き方だとうまく聞き取れない。ちょっと一歩引いて全体を把握するように聞いてください。全体像をつかむ聞き方ですね。その時のコツなんですが、場面をイメージしてください。頭の中に映像が浮かんでくるといいんですけど、場面をイメージして、誰がどこで誰に向かって何を何のために話しているのかっていうことに注目して聞くと全体像が把握できます。で、全体像が把握できれば、先に質問を読んでおかなくても問題は解けます。全体像を把握することを心がけてください。そうすると解きやすくなるはずです。あと、ABC 度を使ってパート3、パート4の練習をするときなんですが、先読み時間をゼロに設定してください。パート3、パート4の問題が始まると、右上に赤い歯車が出ます。ここで先読み時間を変更することができます。これマイナスのところを押して0秒にして問題を解くようにしてください。先読み時間0秒で練習しておくとオンライン版 TOEIC にも対応できます。オンライン版 TOEIC も会話、トークが始まると同時に質問選択肢が画面上に出てきますんで。今回は以上です。また来週。